最近初めて毛剃ったんですよ。毛にあんまり興味がなくて、脱毛のお姉さんにもびっくりされたぐらいです。沖縄女子は毛深いのが悩み。でも脇毛だけ。え、脇毛だけ、はい、足とか手は生えてます。しっかり生えてますよ、はい、腕もですね、ちょっと。いや、なんか好きな人ができたとかそういうことではない。あ、そう、もともと彼氏はいるんですけど、まあ、彼氏がいても毛は剃らずに。そうなんです、彼氏の前でもありのままみたいな。さらに沖縄女子の常識がもう一つ。水着ですね。水着は着ない。着ない。水着は着ない。露出がだったんですけど、皆さん露出を嫌がり、水着で海に行く人はほとんどいない。